バトル開始だ。だんだんだん決めろ一発パンパンパン。心震える Let's get started。 楽しんでバトって勝ち抜いて笑って心が弾む。たまるエナジーこんなにも宇宙でどこまでも宇宙で心が踊るバトルだ。レディゴー誰も知らない冒険が今スーパーグローバルヒーローズ。悟空復活、衝突する最強と最強。トランクス、第11宇宙だ。はい。奴らだいぶ暴れたみたいですね。そのようだ。父さん、今の光は一体。父さん。おのれ、よくも父さんを。奇襲成功。オレン、その体どう？最高。力がみなぎってきた。スマッシュブレイク。一打ち。倒せジルン。互角のようだな。だがお前に俺は倒せない。いいねジレン。オレン、ジレンを試してみろ。任せて。奴は俺の獲物だ。ここはもう十分だ。カンバー、君は第三宇宙へ行ってくれ。私も楽しませてもらうわ。
汚れた手で神に触れるな。邪魔だとどめだ。何？悟空！悟空さん？ではあとはどうぞご自由に。やはり生きていたんですね。あの力はまさか神だというのか？なんなの君、超ムカつく。ベジータ、オラたちはまだまだこんなもんじゃねえよな。反撃開始だ。次回スーパードラゴンボールヒーローズ反撃猛攻悟空とベジータ、絶対見てくれよな。